さあ始まりました LE ピクチャーズ、今回も Believe の話題についてですね、取り上げさせていただきたいなと思います。最終章突入ということでですね、いよいよ次週は最終話ということになります。非常に早いですよね。怒涛の駆け抜け方ということで、今回が第8話のオンエアというふうになっていたんですけれども、最終話が次週ということなので、9話で終えるということになるでしょうか。この枠のドラマは結構9話で終わることも確か多かった気がするんですよね。間違えていたら本当に申し訳ないんですけれども、まあ、9話で、最終話を迎えるということでございます。本当にね、このどういった展開になるのか、もう激しさを増してきてますよね。なんかこう人物たちもですね、キャラクターも非常にこうなんていうんですかね、思い入れができてきて、まあ、ここまで来るといろんなね、キャラの背景であったりだとかですね、これまでの行動っていうところがあって、まあ、そこと照らし合わせてみるとなかなか感慨深い気持ちになったりとか、切ない気持ちになったりとかっていうところで、まあ、感情移入ねしてしまう視聴者さんも多いんじゃないのかなと。そして、今回着目したいのはですね、まあ、狩山夫妻ということなわけで、まあ、レイことね、この狩山陸の二人の対話っていうものが、この第8話、非常に目立ってましたよね。まあ、ほとんどというか、まあ、7割、6割、6割、7割、ですかね。この夫婦の、まあ、会話劇っていうものが繰り広げられていたと思うんですけれども、なんかね、胸を打つと言いますか、心にジーンとこう訴えかけてくるような二人の、まあ、セリフでしたよね。それがなんか自然で、なんか演技に見えないっていうね、リアリティを醸し出してましたよね。まあお芝居ってそういうものなんですけれども、なんかそういったものを超越したような、木村拓哉さんと天海祐希さんの二人のこのね、対話っていうものがめちゃくちゃなんか良かったですね。麗子からね、電話があって、東大元暮らし理論でね、家に帰ってきたらというふうに提案された陸なわけでございまして、しかし警察が万全の体制で包囲網を敷いていたと。いうことがありまして、まあ、このね、包囲網、限界体制ですよね。まあ、めちゃくちゃこう合理的かつ、まあ、当たり前の行動だよなというところで、まあ、レイコさんの、ちょっとこう使って利用してじゃないですけれども、まあ、はめて狩山を逮捕するぞと、捕まえるぞっていうような狙いですよね。まあ、それに対してリクはね、帰るというふうに言って、まあ、これもうね、見えてましたよね。展開がちょっと読めるというか、まあ、陸が帰って、ただ単にこう帰るわけないよなっていうのが、まあ、視聴者にとっても、まあ、感づいたシーンではあったと思うんですけれども、もうね、帰ってきた瞬間に、めちゃくちゃあたり見回して、異変にすぐさま気づくんですよね。あそこもちょっとね、なんかこう、変化欲しかったですよね。気づいてない鈍感な陸みたいな演出。まあ、わかってるんですけれども、陸がそんなね、軽い行動出ないっていうのはわかってるはずなんですけれども、一応ね、全然気づいてないふりとかしてくれたらなんかちょっと面白さが上がったのかなっていうところで、展開的にも、こう、うねりが起こったのかななんていう気もしますけどね。レイコとリクがですね、こう、何気ない会話であったりとかね、結婚記念日を間違えていたりとか、まあ、その離婚をね、リクはしたいっていうところで、まあ、離婚届出して書いてっていうところのね、依頼をレイコにしたりだとか、そういったこう、ごくごく普通のありふれた夫婦の、この、まあ、姿っていうのをですね、映し出して、結構長回しのシーンも多かったですよね。だからこそこう、一般的な夫婦の、この姿、描写っていうものが、よりこうね、臨場感があって、濃度濃くですね、展開されたのかなっていう気もしますよね。まあ、レイコとしては、このリクに対してやっぱり救うこと。リクにとっての、まあ、最大限の、まあ、原型であったりだとか、まあ、リクがちょっとでもこう、刑がね、軽くなるように、まあ、早く捕まえてほしいとかね、警察に依頼したりとか、まあ、懇願したりとかっていうのがあって、まあ、黒木と会ったりだとかですね、磯田社長と、まあ、こう、会ったりだとか、っていうところで、こう、レイコはめちゃくちゃリクのために動いてきたわけですよね。離婚の主なこの原因として、自分たちの家の設計よりも大きいね、この橋の仕事をですね、リクは優先していたことっていうところで、まあなかなかね、こう、レイコにとっても難しい、まあこう、家庭の、まあ、状況だったっていうところもあって、離婚をね、最初の段階では要請していたわけなんですけれども、まあそういったところがあってですね、リクが捕まったりだとかですね、レイコもこう病気が発覚してっていうことで、まあいろんなこの状況アクシデントが重なって、まあ、よりこうリクと、そしてレイコと
向き合う時間であったりとか覚悟であったりっていうものがですね、きちんと作られたことによってこの二人の夫婦関係が改善というかね、また新たなフェーズへ移行したのかなと。狩山夫妻の家の周りをですね包囲していた、まあ、警察陣っていうところで、まあ、雨のね、雨が降るっていうところの合図があればですね突入するっていうところだったんですけれども、なかなかね玲子が言わなくてめちゃくちゃ粘ってましたよね。狩山の口からこのね帝和建設の闇みたいなね、そういった部分もまあ話させて、促して話して、狩山の逃亡の理由をね、狩山の口から自然に話させるみたいな、そこの誘導なんかも玲子めちゃくちゃうまかったですよね。あそこもねなかなかこの二人だからこその持っていき方、玲子のうまさが出たのかなっていう気もしますよね。まあ、なかなかね、突入の合図を言わないので、もう警察側もしびれを切らしてですね突入ということで、リコを逮捕してね引き裂かれる二人というね最後エンドを迎えたわけなんですけれども、いやここから先の展開ですよ、どうなっていくんだろうっていうのがあって、まあこうオーソドックスな展開で言うと、レイコはやっぱり病に倒れるのかなというような気はしております。やっぱりねこの帝和建設とのね、まあ対決じゃないですけれども、まあ真っ向勝負があってですね、このリクにとってもこの、まあ、帝和建設、まあ、若松さんの件であったりとかね、いろんなこの件も抱えながらこのね戦う、個人的な予想としては、まあ、レイコは病に倒れるのかなというふうに思っておりまして、まあ、がんセンターで入院が必要なはずのレイコはですね、入院を先延ばしにしていたっていうことで、何もしなければね、1年っていうことだったので、レイコが倒れる考察の要因として、がん以外にもう一つ挙げられまして、それがですね、半田工務店。若新建材とですね、建築に関係する人物、またはその関係者がですね、亡くなっているんですよね。その法則から言うと、この帝和建設の誰かのこの身内、であったりとか、まあ、関係者が亡くなるんじゃないのかなっていうのが、この展開の筋としてちょっとこう考えられるんですよね。個人的な推察なんですけれども。なので、このリクにとっての、まあ、関係者、まあ、最愛の妻であるですね、レイコが倒れる展開になりそうだなっていうのが、ちょっと個人的には考察として考えております。最終話目前のね、この8話でハートフルな回を描いて、二人のこの関係性の深さであったりとか、これまでの歴史っていうものを、こう、多くですね、提示した上で、このどのようなエンドロールを、辿るのかっていうところなんですけれども、まあ、これがやっぱりビリーブ、信じるっていうことの力の強さであったりとかね、意味っていうものを、最終話でより大きく描かれるのではないのかなというふうに思っております。日々ドラマ映画情報を更新しております。チャンネル登録、高評価していただけると大変嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。